おはようございます、ポンちゃん。狭くてごちゃごちゃしてるところに入り込んでくるゴンちゃんだって、ポンちゃんです。もっとのびのびできる場所あるんだよ、ポンちゃん。何かに乗っかってるのが好きっていうさ、ポンちゃんのお気に入りになりそうな、こう薄い段差みたいなのがあるといいね。何？ポンちゃん、昨日お風呂から上がってきたらね、うん。やっぱりポンちゃんもね、私も、枕みたいなクマさんの上にね、ちょっとだけ乗って上がって、少し高くしてね、いたよ。ちょっとだけ高いのが好きなのね。そのためにさ、そういえばケンちゃんは、キンちゃんに乗ってほしくて、ポンちゃんのお気に入りに入ってきたたぶんさ、のに怠け者ケンちゃんはね。段差がありすぎるんだね。厚さ1センチぐらいで全然気に入っちゃうからね、この人。なんか、しかもあんまり柔らかいものじゃなくていいみたいだどっちでもいいみたいなね。ぬいぐるみのから。クマさんでも、私のぬいぐるみのクマさんはだいぶ薄くなってきちゃったからさ、ポンちゃんにちょうどいいのかなるほど。ちょっと今度店で見かけたら。3時以降はちょっと暴れられないんだよ、ポンちゃん。ね、ポンちゃじゃん。く日が当たりすぎて真っ白に飛んでる。かわいいでしょ、お手手が伸びてるの。